この電車は14時7分発松本電鉄上高地線新島島行きです。 JR 大糸線豊品穂高信濃町方面信濃大町行きは6番線の電車です。お乗り間違いないようご注意ください。今日は土曜日ですので、ただいまの時間係員がおります駅は新村、畑、終点、新島島です。その他の駅で降りのお客様は先頭車両の一番前、運賃箱へ乗車券、運賃をお願いいたします。係員のいない駅で降りのお客様は先頭車両の一番前、運賃箱へ乗車券、運賃をお願いいたします。7分の発車です。まもなく発車いたします。上高地線新島島行きが発車いたします。閉まるドアにご注意ください。
もね、まあ、電話も